フランス語話せないけどどうしよう。仕事どうやって見つけんの。生活できなくね、あそこで。そんな悩みをこの動画一つで解決したいと思います。はい、どうも皆さんこんにちは。今回はフランスの仕事についてお話ししたいと思います。自分はパリの方に10ヶ月間滞在しておりました。多分みんなも聞きたいお金の話とかもしていきたいと思ってます。で、この動画を始める前になぜフランスワーホリにしたのかちょっと軽く話しますね。その方がちょっとこの先の動画がちょっとスムーズに進むので、話します。で、まずフランスを選んだ理由は、ヨーロッパ圏に1回住んでみたかったんです。あとカナダで、フランス語を少しだけかじってたので、その2つがあったので、どっかハードルが低いところって思ったらフランス語をかじってるフランスだったんですよ。だったんで特別フランス語がすごく学びたいって思ってたわけでもなく、この仕事がしたいと思って入ったわけではなく、ただ単純に住んでみたいという気持ちから、ワーホリ始めました。そしてまずこの動画ではフランス語と、どうやって仕事探ししたのか、そして自分の仕事体験について、話していきたいと思います。それではまずフランス語について。自分は全くもってフランス語は話せません。カナダで少しかじってたと言いつつも、あのボンジュとかサバビアムシュとか、あの何ですかね、おはようとか元気とか、そんなもう単語しか話せないレベルでフランスワーホリできました。いや、お前その程度で、お前って思うかもしれませんけど、そんな程度で入りました。心配してる方大丈夫です。そのまま来ても問題なく10ヶ月は滞在できます。で、パリに10ヶ月滞在してましたけども、フランス語はなんだかんだ少し単語は話せるようになりましたね。ゼロからのスタートでも必死になって聞いて単語だけ何個かゲットできるぐらいでしたけど、フランス語を学びたい人は語学学校行った方がいいような気がしますね。それかもうフランス語一本で絞って、ひたすらもうフランス語のみで生活していくっていうのをもうストイックにやっていけば、問題ないと思います。自分はちょっとフランス語がメインじゃなかったんで、ちょっと時々英語とかに逃げて、会話してましたけども、フランス語が話せなくてもパリ市内であれば、大丈夫です。英語さえ少し使えれば、支障なく生活できると思います。まあフランス語の片言でも大丈夫だと思いますけど、パリ以外にも 何か所かちょっとリヨンとかのニースとかシャモニーくるっと回ったんですけど、ニースとシャモニーは結構観光地なんで英語が結構使えますけど、リヨンに限っては結構厳しいですね。もうほぼみんなフランス語ですね。駅員の人ですらあのフランス語のみでした。びっくりしましたね。英語でちょっと話したんですけど、んんって言われたんで、おフランス語上等だぜって思って、あの片言のフランス語で話してましたけど。で、こっから仕事の話をバババッとしていきましょうか。まず仕事探しどうやってしたのって話なんですけども、自分はもう英語か、日本語、こちらどっちか使う仕事にしようと思ってました。フランス語はもう捨てました。あの話せないんで、無理だなって思ったんで、この2つに絞りました。してもとりあえず働きたかったんで、もう何でもよかったんですよ正直。その中でも一応レストランがいいなと思ってて、で働くならキッチンかなってちょっと絞ってって選びました。最終的に働いたのは日本人オーナーの日本食とフレンチを扱ってるレストランです。こちらオープンしたてだったんですけども、ちょうど、募集かかってて自分そこに入りました。レジュメ配りで見つけたとこですね。ドアの方に張り紙が貼ってあったんで、自分ちょっとドアをコンコンって叩いて、人を募集してますかって言って入りました。で、結構日本食レストラン多いんですけど、ドアの方に張り紙貼ってあって、そして募集かけてるところもあります。もちろんあの自分フレンチレストランも働いてみたかったのもあったんで、一応フレンチレストランにも声かけて、普通のハンバーガー屋さんとかも、レジュメ配りに行きました。そうするとやっぱりあの絶対にフランス語を話さなきゃいけなくなるんですよ。ちょっとだけあの自分がその時使ってたフランス語を話しますね。正しいフランス語ではないんですけども、あのこんな感じだったよっていうのをちょっと、シェアしたいと思いますね。まずこうお店に入って、誰か来ますよね。ジュシャシュドゥタバエって言って、その後に今ブパレルアンゲジュンパルパルフォンセビアンドンクアングレセミューポモアみたいな感じで、あもうフランス語全く喋れないんですけども、そのフレーズだけボンと覚えてあの入って
何聞かれて もうそれだけ答えるみたいな。その相手してくれた人が英語が話せればそのまま英語に持ち込んで、話してっていう感じでしたね。フランス語が話せないんであればっていう感じで、全滅でしたけども、中にはあの今ポジション空いてないからごめんねって、空いてたらよかったんだけどね別に話せなくてもっていう場所もありました。中にはただあのディッシュウォッシャーとかそういう仕事になってくると思いますけど、ポジションが空いてればすんなり入れることもあるかもしれません。なので、まあ一つこんな感じでやってましたっていうのをちょっと、シェアしたいと思います。でレジュメ配りがメインだったんですけども、その他にも一応ネットからも、応募しました。インディード、こちら英語でアプライしたのと、あと、こちらですね、ちょっとずらずらって書いたんですけども、オブニー、ミックスビー、クラシファイド、この3つはもう日本人向けの、 あの仕事探しサイトなんで、こちらの方に求人が何個か載ってますね。ラーメン屋さんだったりあのキッチンハンドだったりだったら結構すぐ見つかるんでないですかね。でも中にはあの日本語のみとかあのフランス語重要です記載されてるので、そういうのもちょっと見ながら調べた方がいいと思います。絶対仕事はあります、選ばなければですけども、なので仕事探し頑張ってみてください。あ、で言ってなかったですね、自分このレストランを選んだ理由はもうレジュメ配りでこうブラブラって歩いて張り紙が貼ってあったのもあるんですけども、店の雰囲気が良かったっていうのと作ってる料理が美味しそうに見えたってことですね。どうせ働くなら美味しそうなものを扱ってるところの方がいいじゃないですか。そういうところをめがけてひたすら応募してましたね。これはちょっとレストランで料理人を目指してる人だけに限る話なんですけども、パリはちょっと狭いんですよ。その中でもこうレストランがギュッと縮まってて激戦区です。その中でも日本人シェフっていうのは結構評判が高いですね、フランス人の中からでも。わざわざ遠い国から来たり僕の田舎の方から出てきたり、してる人も自分のレストランでいました。レベルの高いシェフと出会える可能性は高いと思います。こういうレベルの高い人と出会えるっていうのはもうパリならではだと思うんですよ。もし料理人を目指している人でやる気がある方がいるのであれば、こういう環境に乗り出してみてもいいかもしれませんね。自分のシェフもちょっと一応 YouTube やってるんで概要欄の方に貼っておきますね。こちらのチャンネルの方も登録の方お願いします。仕事体験についてお金も含めて、話していきたいと思います。まず週5で働いて1日約10時間から12時間働いてました。フランスで言われるスミック価格で一月いただいていました。だいたい日本円にすると14万3000円ぐらいですかね。プラス一月の交通費半額分、だいたい4500円ぐらいですかね。プラスあとチップですね。フランスにはチップ制度があります。レストランによってはあるところとないところがあるんですけども、もうそれはシェフの意向に変わってきます。ですが自分のシェフはくれてたので一月だいたい2万円程度もらってました。トータルで約16万ちょっとぐらいですかね。こちらの方一月で、もらってました。でこれはなんかフランスには雇用形態がなんか2つぐらいあるらしいんですよ。なんかあんまり自分詳しいことは分かんないんですけど、でも正規雇用しなきゃいけないらしくて、人一人雇うのにすごい莫大な金額がかかるらしいんですよ。して辞める時もさらにかかるから、フランスでは気軽に人を雇うっていう感覚ではなく、正式雇用するっていう感じでがっつりお金を払うので、それ人を雇うっていうのは一つ大きな出来事の一つになってます。もし仕事を取りたい方は自分辞めませんみたいな勢いで話さないと女の人はうんってうなずいてくれないかもしれないですね。で自分のレストランはすごい小さいレストランで日本人オーナーで、またシェフとは別に、いたんですよ。人があんまりいない環境でした。調理もしながら皿洗いもしてサービスもしてっていうのをもうオールマイティーでこなす感じでしたね。すごく忙しい毎日でしたね。でも今振り返るとそれ以上になんか得たものは多かったかなと思いますね。ズブの素人だったんですけども、もうほぼシェフとマンツーマンだったんで、肉の火入れの仕方だったり魚のさばき方だったり料理に関する知識を教えてもらいましたね。サービスもしなきゃいけなかったんですけど、自分はあんまりフランス語やっぱり喋れなかったんで、料理を持ってくときにあのこれアントレプラデセールです、料理の名前を伝えたり、っていう簡単なものだけ、食材も中の食材も簡単なものだけこうパンパパって言って、終わるっていうのが結構でしたね。電話対応もしなくちゃいけなかったんですけど、自分は全然喋れなかったんでシェフにほとんど任せてたんですよ。ですがもうどうしても誰もいなくて出なきゃいけないって時が何回かあったんですよ。もうその時の様子をちょっとだけ、見せますね。プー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 ガチャ。ボンジュームシューあボンジューウィセサウィセイシウィアーコンビアンペソンデペソンアウィケルア
あ、ケル、ビンシあ、ウィ、あ、ジュスデゼリジュニコンポパあ、ウィ、ウィ、あ、アトンシルプレあ、ブパレルアングレノンあ、ノン、オケオケ、ダコ、ダコあ、モントナン、イリアパ、モンシェフえ、ドンク、アプレオンコ、テレフォネ、シルプレウィ、デゾレウィ、セサメシオバー、ボンジュネオバーあ、わかんねえ、もうこんな感じで、やったんでほぼほぼ任せてました。友達もいたんですけど、その時はもうこんな単語程度でも、ちょっと会話なんとかできますね。やっぱりこうジェスチャーがあるのとないのじゃもう全然違いますね。1時とか2時とかだったらこう手でやるじゃないですか。もう発音が聞こなくてもうんうんうんって、できるんですけど、ちょっと電話はそううまくはいかないですね。サービスの方はもう逃げずにそのままやり続ければ学べると思います。これまた自分やってないんで説得力ないですけど、毎回同じフレーズなので覚えればちゃんとできると思います。覚えてない自分が悪いんですけども、てへってこんな感じでフランスで仕事をしてました。でなんだかんだ10ヶ月働いてたんですけども、貯金も40万ほどできましたね。節約節約してですね、こんな感じの生活をしてました。リンクとか貼って前の YouTube で上げてあるので、こちらの方、参考にしてみてください。最後に、仕事始める前にも先に携帯の契約と銀行を解説しちゃってください。もう仕事始まっちゃうとなかなかする時間がありません。銀行自体も空いてる時間が短いので、1分でも過ぎたらもうシャッターズワッて閉じられて、ってなりました。自分も自分 LCL 使用してたんですけども、こちら日本語対応しておりまして、デポジットで解説するときに500ユーロぐらいでしたかね、確か必要だったはずですね。まあこちらの方ちょっと参考にしてみてください。で今回はフランスのワーフリ費用について、紹介しましたけども、また次からカナダとオーストラリアの費用についても同じようにちょっとやっていこうと思ってます。それが終わったら、フランスについて動画上げようかなと思ってます。フランスの友達にインタビューした動画が一つあります。それとあと自分パリ以外に3都市リヨンとニースとシャモに行ったんですけども、その都市の、ちょっと雰囲気だったり自分の中で感じたことを、シェアしようかなと思う動画を一つ上げようと思ってます。他にもなんかフランスについてこれ知りてーとかいうのがあったら教えていただければ、それについてちょっと動画上げたいなと思ってます。はい、ということで動画の方終わりたいと思います。こちらのチャンネルがいいと思いましたらグッドボタン、そしてチャンネル登録の方忘れずお願いします。したらじゃあまたね、バイバイ。